皆さんこんにちは、まなみーです。今回はじゃん、これは一応ね、直流の電流計と電圧計がセットになったやつなんですけども、これのケースを作っていくこと、箱状のケースをこれはめてね、箱状のケース、ちょっとこれ使いづらいので箱状のケースを今回作っていこうと思います。で、作る方法なんですけども、今回はこれ段ボールを使って、でじゃん、 FRP があるんで、これを段ボールに染み込ませて作れないかなと、その側を作れないかなというふうに思って、ちょっと試しに作ってみようと思います。なので、まあ、ここにね効果台もあるので、これを使って FRP をね、段ボールの表面に塗ってね、 FRP を塗って固めて、で今回はね試しなので、6面切って、これセットできるように切って、形成成形して、で6面切り出して、で FRP 塗って、ホットボンドをね使って組み立てをしようと思います。でホットボンドでつけて、まあどんな感じなのか作ってみるということをしてみたいと思います。でこれ電圧計と電流計でちゃんと入ってるやつなので、確か10アンペアだと思うんだけども、10アンペアの電流計もセットの電圧計のケースをちょっと作ってみたいなというふうに思います。ということでね、とりあえずもう行き当たりばったりなので、大きさもね全然何抜きなしに撮影始めてるので、ちょっと全然考えてないんですが、とりあえずこれをちょっと切り出していきますかね。とりあえず切ってみます。はい、ということで今一応ね切り終わったということで、さっき見たらこれを、まあ、ここにねこういう風につけて、で裏はね今回は埋めないで箱状にしないでやってみるということにしたいと思います。本来ならねこれつなげたままやるっていうのがいいのかもしれませんが、まあ、とりあえずこのね、例えば直角出すのが難しかったりしそうなので、とりあえずはバラバラの板を FRP にしたいというふうに思ってます。でじゃあこれから FRP やりますが、だいたいねこれ重量で 1.5% ぐらいなんです。で一応ダイソーで測りを買ってきたので、これでやると。で FRP 混ぜるのはこれね、よくほらコーヒー飲むカップみたいな、これをまあ結構僕も FRP 使うときにこれ使ってるんですけど、まあ、結構ね結構便利かなと思います。これこの中に FRP の溶剤突っ込んで、で硬化剤も入れて混ぜて塗るという形でやっていきたいと思います。でこれシリコンのヘラです。シリコン多分 FRP くっつかないと思っているので、これを使うと思ってます。あとヘラちょっとわかんないんでね、こんなのも買ってあります。これもすごいね、シリコンのやつです。これで混ぜて、垂らして、で、こういうので塗って伸ばしてっていう、こうに塗って、っていう形でやってみたいな。これは今日は使わないかな。これはラバーだから。ちょっと試しにね、いろいろ買ってます。じゃあ早速ですが、FRP を測っていきたいと思いますが、がですよ、が。ちょっとね、うまく見えないからしょうがないね。これはちょっとこっちでやっていきますが。これじゃわからんか。あまりにもアバウトすぎる。アナログだし、残念。あまりにもアバウトすぎました。今回使うあれには。いや、ダメだったね。やっぱね、あれね。まだこれ持ってきました。これならほら、一応ね、多分 1g 単位で測れるはず。なので、1g 入れるってことはね、硬化剤。ちょっと多いかもしれないけど。ゼロになりました。で、ここから、じゃあ FRP 入れていきます。これね、ノンパラなんですよ。ノンパラ。パラフィンが入ってないやつなので、出来上がりがヌタヌタ、ヌタヌタ。出来上がりがちょっとベトベトするかもしれないっていうことなんですよね。でもこれ使ったけど、そんな感じじゃなかったんだけどなぁ。と思いつつ、まあ、とりあえず入れます。あんまり得意じゃないんだよね、あれね。とりあえず、YouTube で見てて、こういう風にするとなんか、垂れても、これ垂れで終わるからいいよ、みたいな。30g 入れました。とりあえず戻そう。これいいね。これね垂れるけど、この溝にたまらないからいいよ。ここ溝たまらないから。一番嫌なのはここにたまってベタベタになるのが一番嫌だったけど、これならね、ここにたまらない。まあいいや、知ってる、やってる人は分かってくれるかもしれないけども、とりあえず戻します。
で 30g に対して 1% だから 0.3 なんだけど、そんなの分かんないので、あの 1g になるまで入れます。 1g になったかな、もうちょっと入れる、この OK、拭いて、こっちも拭いてだ。で、まあ、とりあえず閉めると。そしたらね、これ今入れてたので、多分 3% ぐらいだから結構いい、ね、結構いい割合になってんだよな。とりあえず混ぜまーす。わかんないね、これね。実際にさ、使ってると、こう色が変わったり、ちょっとね、こねてる感じが変わったりするんだけどね。全くわかんないな、これ。これ、使ってるからわかんないのかな。こっちもわかるかな。結構いい感じに混ぜたので、じゃあこれ塗ってきまーす。ちなみにこれ今ね、ポリプロピレンの下、シート貼ってやってるので、この上に、多分ね、これ大丈夫だと思うんだよね。塗って、裏返して、塗って、放置という形にしたいと思います。で、表の面が下に来るようにして、やるということですね。で、どうしよう。とりあえず、やってみよう。一個ずつ、とりあえずこれ。塗って、よいしょ、こっちも塗って、で、多分色が変わったので、ひっくり返して、よっ、ひっくり返して、この面も塗ると。で、こっちも塗って、で、なのかな、ちょっと多い気がするが、とりあえずこれで放置っていうのを繰り返すということだね。こんなもんかな。1,2,3,4。はい、ということでね、今無事に5枚塗り終わりました。そしたらね、これ FRP 乾くまで放置したいと思います。で、これがどうなのかがちょっと気になるので、とりあえずこれシリコンのやつですけども、一応これで拭いて、あ、大丈夫だと思う。これすごいシリコン。もうこれ触れる。すごいシリコンよ。シリコン全然ベタベタしない。ちょっと感動かも。じゃあこっちも大丈夫なんだね。これね、こっちはハケ状態だから、あれだね、なんかうまいこと考えないといかないかもしれないね。これから固まってから取れるのかな。この中すげえ使いやすいけどね、これね。とりあえずこれでショップタオルで拭えるだけ拭っておこうかな。で、あ、すげえ、もう固まってきてる。ちょっとね、今回添加剤じゃなくて、あれが多かったから。つか、こんなにあれだったっけ？ダメになってたかな？ちょっとわかんねえな。まあいいや。とりあえず、もう固まり始めてます。以前、この方法でやってて、全然、このプラのカップ、全然大丈夫だったんですけどね。今回見たらこれも、ふにゃふにゃになったから、ちょっと使えないのかもしれないね。まあ、とりあえず、こっちも、まあ、こんな感じで、拭えるだけ拭いました。あとは、これ乾いてからもしかしたらペリペリ剥がれるかもしれないんで、とりあえずこれこのまま置いときまーす。じゃあしばしお待ちを。ということで、乾きました。で、なのでちょっと見てみまーす。お、あ、こんな感じ。なんかあれだね。変な。もう軽さは軽いけど、一応なんかツルツル。やっぱりほら、ポリプロピレンくっつかないね。FRP くっつかないので、やっぱこれ下地にして正解だと思う。で、裏側もこんな感じ。結構いい感じになってるじゃん。確かにね、ノンパラなので、ちょっとベタつくっちゃベタつく感じがあるかもしれないけど、まあこれはこれでいいんじゃないのっていう感じかな。こっちこれ結構ツヤツヤ。で、このポリプロピレンについたところは、ポリプロピレンの型がそのまま反映されてて、ちょっといい感じに。なんつうのこれ。テカテカしてない。ツヤ消しな感じでいい感じですね。他のもじゃ外して。よいしょ。よっ。まあ同じだね、後ろね。こんな感じだね。うん、これも、
こんな感じ。どうなんだろうこれ、強度的には。硬いっちゃ、でもなんか微妙だよね。うん。あ、ほら、曲がっちゃった今、ちょっと。曲がっちゃったね。うん、悪くはないよ。悪くはないけど曲がっちゃうね。こっちもそうなんだね。うん。あ、ほらほら。悪くはないけど、ちょっと、そこまでがっつりと強度が出るわけじゃないんだね。どうしよっか。このまま使ってもなぁね。なんか、あれだし。まあ、この段ボールのこのリブの感じ。これほら、縦線でしょ。これに横線で同じで板貼り合わせれば結構強度は出ると思うんだよね。こっちもそうだ。みんなも一応ね、縦をこう置くから縦でちょっとやったんだけどね、これをあれじゃない、ちょっと横にしたらそれはそれで強度が増すんじゃない。要はこの縦線に横線を加えればいいってことですよ。こう折り曲げとね、立ってたらこう折り曲げが両方相殺して強度的にはアップするのかなと思うので、そうだね、そうするかな。もう一個段ボール切り出してこの縦目と横目で貼り合わせて、でもう一回 FRP これ作るかな。多分その方がいいよね。うん、これ結構、まあこれね、わかるかな、これこの間透け埋めてないので FRP 入ってない。本当に FRP を表面のみに慣らしてやってるだけなんで、でも結構、うん、段ボールだけよりは強度あるっぽいので、やっぱね、これ曲がんないので、こっちはこの縦目にこうはちょっと厳しいかもしれないけど、こっちは結構力入れても曲がんないので、これがもう横線であればいいと思うので、そうします。とりあえず、縦目と横目でくっつけて、で、もう一回ちょっとやってみるかな。ね、そうした方が多分いいんじゃないかな。さ、まあ最初だしね、初めてだしね。あと、この目を埋めるかどうかだね。埋めるんだったら、いらないよね、きっとね。多分、こういう強度がうんぬんって話しないというのはね。埋めると FRP の量も増えちゃうから、とりあえず、やっぱ横目で、とりあえずこの、1、2、3、4、5面 ?5 面を、5面を、この目を変えて、とりあえず切り出してみようかな。あと、これどうしようか、これ。これいっか、これ。これ多分、とりあえずこれ、剥がすわ。微妙いけど、これ。剥がした方がいい。ほら。ポリプロピレン、こんな感じで剥がれるよ。なので、いいね。下敷き。このポリプロピレンの下敷きはいいのかもしれない。意外とペリペリという。どこまでどう剥がすのかな、ね。ということで、とりあえず、表面ちょっと慣らして、これを今度、縦目じゃなくて、横目で切り出していきたいと思います。とりあえずこれでいく。とりあえずこれ切る。ということで、もう一回じゃあしょうがないから FRP 塗るか。100はいらないんだよね。うん、困ったね。どのくらいやればいいのかが迷っちゃう。さっき 30g だったよね。でも30で結構余ってたんだよね。ただ問題は硬化剤の量がね、ちょっとどうしましょうって話なの。細かい量が分かんないからさ、早く固まっちゃうとね、困るんだけどね。まあ、しょうがないか。で、量は減らして、一応 20g 入れる感じにする？これで 20g 入れよう。ね、FRP を 20g 入れます。また前と同じようにこんな形にします。で、ここでとりあえず 10g 入れるということかな。いやー、大丈夫かな。ゼロ。いきます。 20g。 うわ、ダメだ。 28g になっちゃった。とりあえず 28g 入る。あ、 27g 入りました。しょうがないので27でいこうかな。で、こっちほら、こっちは垂れたの途中まで。で、今ちょっと拭いて、で、これを剥がせば完璧なわけですよ。ここがね、ここが汚れてない。これはね、素晴らしいと思うんだけど、どうかな。俺知らなかったんだよね。ネット見てたら出てて、あ、このやり方あるんだと思ってやってみたら、素晴らしい。垂れないっていうのは素晴らしいって勝手に思ってます。じゃあ続いてですよ。ここにまた硬化剤、1g だとね、何割になるのか。28、まあ、30の1g だね。30分1、結構な割合のやつになりますが、まあ、それはそれで早めに切りつけるってことでいいのかな。とりあえず入れてみます。こっから29になっちゃったから、大丈夫かな。こっから29、3、1g、30になるね。あ、OK。30になった。あんまり固めてもあれだから、これでいきます。
ちょっと少ないかもしれないけど、でも一応ね、あの1グラムにな、1グラムが減ったので、まだこれなんだっけ、シリコンのヘラで混ぜまーす。混ぜまーす。混ぜまーす。よーく混ぜて、よーく混ぜまーす。混ざり始めると結構あの、緩くなったりするんですよね、これ。硬いのから緩くなったりって、ちょっと変化があるので、それで見極めればいいかなというふうに思います。こんな感じかな。結構いい感じで、お花は入れないと固まらないしね。入れなかったら入れなかったで、ちょっと問題になるんでね。こんな感じで混ざったので、これをじゃあまた塗って貼り合わせる。ちょっとね、前よりめんどくさいけども、塗って、多分これ塗って、貼り合わせて、で、最終的にここになんか乗っけるかな？重しというかなんか乗っけて、くっつけるという風にしようかな。ここまでぴったりと揃えられるかわかんないけど、でもまあ、そうしたいと思います。とりあえず全部塗りたくってから上から押さえつけるってことしようかな。これは置いといて、これ急がないとね、溜まっちゃうから。とりあえず、やっていきましょうか。とりあえず、これね。これ便利だよね、これね。で、逆だな、逆からだな。塗るのは逆から。とりあえず塗って、これも、こっち側からだね。表側から塗って、表側、うん、外側。貼り合わせない方を塗って、ひっくり返して、君は待機だ、待機。これ待機。同じようにやると。こっちからね。下側を先に塗って、で、染み込ませて、で、ひっくり返して、もう一度塗ると。ね。こんな感じかな。いいんじゃないですか。これ、ちょっと離さないと、あれか。後々大変だね。もう一個。こっちから塗るか。よし、全部塗ったので、じゃあこれに、これを重ねていくというかね、この内側同士を乗っけるという感じかな。こんな感じ。これも乗っけると。結構アバウトに乗っけてるよ。こんな感じ。これも乗っけたら、ぐっと押さえつける感じ。一応空気抜きかな。空気抜きかな。こんな感じかな。思ってる以上にチープにやってます。こんなんでいいのってぐらい押さえつけてやってる。ほんとこんなんでいいのかな。やっぱり仕上がりもね、気にしてないっていうのもあるけども、本当にいいのかな、こんなんで。ちょっとこれはダメかな。ちょっと、ずれて。よっ。最初のセット位置が、ものを言うかな。今までいいのかな。多分 OK です。そんなんでいいと思います。そしたら、これ、あー、いやー、なんか、あ、離れちゃった。なんかこれ、あれだね。あんまり、うまくいかないのかな。穴開いちゃう。二つ二重にした方がいいのかもしれない。どうせ乾けば OK なので、これはね、ちょっと吹き切れる。他は、こういうとこ垂れたらほっときます。まあ、大丈夫でしょう。こんなの。で、これもちょっとほっといてみようか。いや、とりあえず、取れるだけ取ってほっとこうかな。こうやって、まあ、こうやって今。前回はすげえ一生懸命取ったら、なんか中薄いのがパリパリになって、今回このくらい、結構テカってるぐらいで、これは置いときます。こんなんでどうなるか。で、これも、ワイカー取ったら全部取れたもんね。これ取ったら、すごいね、シリコンね、本当に。多分もうこれで、FRP ないんですよ。これで。まあ、使う人ならわかるけど、これ、ベタベタ残ってると思う、もう思いきや。超いいよ、これ。シリコン、最高。FRP にシリコン最高。これ、マジでおすすめ。かもしれないです、やる人。で、はい、ということで今ね、できたので、でこのまままたしばし置いときたいと思います。どうしようかな。なんか面白きたいんだけど、面白になるものがないんだよね。あ、じゃあこっちはこれ置いて、これ。FRP の缶のっけまーす。はい。で、もう一個は直接これ。これ直接のっけまーす。はい。うん、これでいいんじゃないかな。これでちょっと、これで乾くまでこのまま置いていきたいと思いまーす。はい、ということで、あれからね、7時間ぐらい経ちました。多分もう溜まってるね。いや、ずっと。外すかな。取れた。お、こんな感じだね。もう結構、あ、まあ力よ。本当に入れると折れるけど、でもまあいい感じじゃないのかな。表面は綺麗だよ。よ。こういうのは切った方がいいのかな。ちょっと。飛び出る分は切るかな。どうなんだろう。ノンパラだからなんか柔らかい感じなのか。もっとパキッと硬いイメージがあるんだよね。よし。
れどうなんだ、やっぱり取れる。これね、揉めば取れる。これこんな感じ。お、取れた。やっぱりあれだね、シリコン系のやつ使うとすげえ楽だね。物の管理、こういう筆の代わりになるし、これ見たら、これ手はあれだけど、これみたいに取るのもすごい簡単だよ。ノンパラじゃなくてインパラだともっとこれパリッパリになって取れちゃうか。いいねこれね。ノンパラだからちょっとすごいベタついてるけど、インパラならこんなことないでしょ。とりあえず今これ終わったので、じゃあね、とりあえず組み立てる前にこれはまるかな。ここにはめたいんだけど、はまらない。ちょっと狭いな。ちょっと切らないとダメみたい。先にこうした方がいいね。ちょっと切りまーす。適当にすればちょっと、お、結構硬いぞ。ちょっと隙間ができちゃった。いつもこんな感じで奥まで入って、これでいいんだけど、お、結構ぴったり、こんな感じです。ぴったり入ったので、これで良しとしましょう。とりあえず一回取る。すごいね。ということで、じゃああとね、これ、とりあえず、グルーガンでね、ちょっと、切ってみようかな。どうしよう。こっちが綺麗。こういう感じで、これさ、これ間違っちゃったかな。指導をちょっと取り忘れたから、ちょっと半分ぐらい外に出して、つけるかな。やってみまーす。どうだろう、こんな感じ。長さ、この長さで切っちゃったからね、多分ダメなので、ちょっとこんな感じで、1枚分外側に、内側を貼る感じか。もう一個もこうして半分出すという感じは、こんな感じでちょっと組んでいきます。内側をね、ちょっとしてみました。結構しっかりしてる感じはするね。でもなんかちょっとあれだな。ということで、一回ね、これ、枠作ってみましたが、ちょっと微妙だね。これ、こんな形で、この幅で切り出しちゃったからね。これとこっちで。だから、当然、その白作ってないから、ツバの部分が作ってないんで、こんな形になっちゃいました。ちょっと失敗。これだけだね。これだけちょっと、外の大きさに合わせなきゃいけない。で、内側は、だからこれ、この内側に、段ボールがこう、二つ並ぶような。形にしないとちょっとうまくいかないなっていうのは、まあ、やってみて、まあ当たり前なんだけどね、わかりました。でもとりあえずまあこれできたので、とりあえずこのままちょっとこの汚いままちょっと斜めになったりするんですが、このままちょっと一回これは作ってみたいと思います。もうしょうがないので、ね、でまあどんな形になるのかって、まあ第一お試しという形で、このままちょっとこのまま作業続けますね。はい、途中ではありますが、ちょっとね動画が長くなっちゃったんで、今回はここまでとしたいと思います。次回は穴を開けて端子をつけたり、ハンダ付けで配線をつなげたり、動作テストを行ったりしますので、ぜひともチャンネル登録してくださいね。このチャンネルは DIY できそうなものがあったら何でも挑戦することを元としています。チャンネル登録やね、グッドボタンなんかもよろしくお願いします。それではまたねー。バイバーイ。